どうでしょう、美味しい。このレバーみたいなの何なんだろう、こんにゃく。でもなんかレバーの臭みがない。臭みないよね、それに入れてるからかな。豆腐、豆腐めっちゃ入れてくれるんや。釜の内、釜の内。へえ、何何か分かってない。釜の内、先生、釜の内、ちょっと何か分からん。飲み比べてみます。どうしても戦争ゼリーが飲みたくて来ました。 Excuse me、 タピオカドリンク4種買ってきました。イエーイ。と甘さ半分で氷フル。いただきます。全然違う。おいしい、おいしい、うん、おいしい、おいしいよね。なんかすごいもちもちしてる、うんうん、甘さは控えめだけど、うん、弾力がめちゃくちゃあるし、タピオカの味が際立つ、うん、甘さ控えめだから。なんか隣座る。そうだね、うん、
あ、50ミルクティーと電源柱がさっぱりね、おいしい。さあミルク入ってる感なくない？すごいさっぱりしてる。暑い日でも、うん、ガバガバいける。ご飯の後とかにさ、うんうん、ね、もちもちレベルは5段階中5が弾力があるとしたら何みたいな点。でも日本のよりは4、4、4から4、もちもちレベル4 、うん、で甘さはでもこれ控えめにしてるからね。私らなんかさ 30% しか入れてないもん甘さ。だから半分でも甘くない、甘くないし、ね、でもなんか全く甘くないわけじゃないから、うん、ちょうどいいよね。そう、うん、ちょうどいい。なんかジアレイぐらい、あ、そう、ジアレイぐらい感じです。黒糖、何か黒糖好きだね。大好き。いただきます。なんて読むか知らないけど、え、あったかい、タピオカが。あ、そういうこと。生タピオカじゃん、これって、うん、より飲んでみて、うん、弾力っていうよりタピオカ柔らかい、ね、めっちゃ黒糖甘っ。無理。これは黒糖が入ってるから、こっちの2つに比べて担当でもすごく甘い。甘い、うん、あのタピオカ自体が黒糖の味がして甘い。でも、うん、もちもちレベルは、うん、結構柔らかめで、うん、弾力よりもヒュンヒュンって感じ、うん、でもなんか日本人好きそう、うん、ね、今流行りの日本のタピオカって感じ。分かった、あの新しくできた、新宿にできたやつに似てる。新宿東口から5分ぐらい、まあ3分ぐらい歩くところにあるやつ。でも黒糖好きだから美味しい。戦争ゼリー入りの、これ何？ミルクティーだっけ？髪ずっとこさってんだけど。戦争ゼリー入りのミルクティー。これがね、コーヒーゼリー。普通に甘い。なんだろう、なんかハッカみたいな。うん、なんか、うん、なんか日本のと違って後味がなんか香草みたいな味しない？香草って甘い。ゼリー自体がめっちゃ甘い。半 50% にしたのに甘い。漢方食材なの。喉の渇きとか、うん、何これ、熱き当たり？熱き当たり？夏バテだよね、だから夏バテに効用があるとされて、漢方食材の戦争が入ってます。なんか台湾に結構メジャーだって。でも日本でこれ出しても流行るの分からないと思う。なんか健康食品すぎる、うん、やっぱり五十嵐一番美味しいかも私も。これ飲んでからこれ飲むと弾力レベルは全然違うね。どうでしたか台湾？最高。やっぱ物価が安いからストレスは残ってる。もう一度例えば次に来て行きたいと思うのどこですか？もう一回行きたいところ、理由は今度はなんか朝一とか、うんうん、昼間とか時間をずらしてまたなんか違った見方みたいにしてみたいかな。私は昨日の朝ごはんの豆乳。あ、そこね。豆乳飲
店、うん、母乳の店、うん、なんか結構台湾に来てめっちゃ思ったのは、日本人多い、観光客多い、日本語いっぱいある、なんか台湾なんだけどほぼ日本みたいな感じで過ごせるのが、まあ、楽なんだけど、なんかせっかく海外旅行来たから、昨日のその豆乳のお店は本当周り全員現地の人っていう感じだったし、なかったね、そう、観光客とかがいなくて、でなんかこう近所の人とかが朝からお豆腐買いに来たりとかしたりするのをこう実際目の前で見ながら食事するみたいな感じがすごい楽しかった、うん、し、なんか味も美味しかったから、なんかこうローカルフードの感じで、B 級グルメ好きじゃん。そういう感じが良かったから、なんか例えば親とかが来た時とかになんか連れてってあげたい、なんかこういうとこ、え、私こういうとこ知ってんだよ、台湾通みたいな感じするじゃん、少し言ってたみたいな感じで連れて行ってあげたいなと思いますね。あとなんかいろいろ調味料があって、なんか自分で味調整できるから自分好みにできるのもいいなと思って、ご飯、ローカルのご飯も楽しい、でもほんとお腹の胃が足りないかな、うん、次は食欲の秋に来て、夏だってやっぱ暑くてさ、胃も夏バテするよね、すごい暑い、湿度がすごすぎて、ずっと水飲んでるみたいなさ、うん、感じじゃん、だから湿度 90% とかですよ、うん、でも次にもう一回来たら今度はバーも行ってみたい、あっ、行きたい、景色が綺麗なバーとかがあるらしくて、逆にさ日本にいるとか全然そういうとこ行かないから、ね、行かないよね、なんかこういうとこに来て、待って、もう行っちゃいましょう、食べたとこ、あの、昨日行ったとこ、あ、美味しかった、めちゃめちゃ美味しかった、めちゃめちゃ美味しかったけど、小籠包もっとなんかいろんなお店全部回ってみたよね。近代本も40分待ちで諦めたけど、まあ、なんか次は近代本にも挑戦したりとか、なんか本当にいろんな小籠包を食べてみたい、うん。あそこが特別美味しかったのか。ああ、普通なの。そう。あそこ特別美味しかったじゃん。まあ、あそこしか食べてないからわかんないじゃん。台湾ビールがめちゃめちゃ美味しい、めちゃめちゃ美味しかった、台湾ビールと小籠包最高だった、すごい、なんか日本のビールみたいな、うん、よりさっぱりあっさりしてて飲みやすい、朝日スーパードライって感じだった、ね、日本でいう、うん、でもなんかもっとシュワシュワ感が強いの、そう、なんかジンジャーエール、うん、みたいな、わかるわかる、うん、ジュース感覚で飲める感じで、うん、気温にも合ってた、そう、うん、気温にめっちゃ合って、小籠包好きたちは次はまた小籠包巡りしたいと思います。で、台湾の女子旅を終わろうと思います。じゃあここからね、もうお別れだね、ありがとう、ハハハハハハ、こっち行くわ、じゃあこっち行くね、せーの、気をつけて、ありがとう、いつも離れて暮らしてるけど頑張りましょう、お互い、また次に来れるように、うん、いろいろ頑張りましょう、じゃあねー。